それやばくない？それ普通にただの爆弾で済まねえよ。お前どんな神経してんの？何様だよ。俺ホスト7年間やってきてるけど、俺初めてよこんなの見るの。今までで一番ひどいよ。俺らの舐めてバレねえと思ってやってんの。おい、衝撃の爆弾事件から数日後、接客中の軍神のもとに一人のキャストが。爆弾の被害に遭ったノアだ。あ、裏で話す。いろいろちょっと、女の子から聞いたんですけど、結局、あいつと言って、関係持ってたんですよ、やっぱり。あとはなんかそれ以外にも、二人で外で会ってくる時に合わせて、あとは俺になんか彼女がいるみたいな、わけわかんない嘘についてて、だから、なんかそれやめた方がいいみたいな、そういう系だったんですよ、やばいね。ちょっと、下に行くのもあっていい？俺すぐ呼んで、それ行ったら、すぐ行くわ。次々とめくれてくるショーの嘘、本人の口から真実を聞くため、再び3人で話すことに。さっきノアから話聞いたんだけど、本当に今、さっきね、で、ノアが女の子と話して、なんて言ったっけ、全体的に。ご飯食べて、僕は終わったって思ったんですけど。で、でもご飯食べて終わったと思ったってこと。いや、解散したんですけど。したんですけど、その、やったかやったかも、その、俺はやったいって言ったんですけど、女の子側はどうなの。自分は何もやっていないと固くなに主張していたが、で、蓋を開けたらどうだったの？やってない。やった。何言ってんだよ、ちゃんと喋れよ。結局どうなんだよ。やりました。やったんでしょ。ふざけてんの、マジで。ねえ、ふざけてんのって。いや、なんであの時ね、やってないとか言ったんだよ。やってんじゃねえかよなあ。はい、嘘ついてんじゃないかよ。ノアをね、裏切っといて何自分守ろうとしてんだよ。何嘘ついてんだよ。バレんだろうか、そんなのよ。もう完全に切れてノアとも連絡取れないと思うから、その女の子はね。だったら嘘ついておけばバレることもねえだろうって。恥ずかしくねえの、やってること。それ以外にも隠してることあるでしょ。ノアさんのことを避けてしまうような発言とかさ、今じゃなくてさ、前回話した時なんで言われんだよ。自分を守ってしまいました。いいか分かんない。なんでさ、俺のことをさ、こんなにさ、好き勝手やってさ、お前なんで未だに自分のこと守ろうとしてんの。お前何様だよ。どんなこと言ったんだよ。エマさんは感情とか同棲してるとか言わない。それやばくない？それ普通にただの爆弾で済まねえよ。やばいだろそれ。やばいだろって。なんで自分の客でもねえさ、客にも言っちゃいけねえだろ、人の個人情報。何を思ってか、ノアとお客様との関係を切らせるために、ノアは同棲しているなどの嘘の情報まで流していたのだ。そしてこの後、その衝撃の理由が明らかに。なんでそれ言ったの。自分しか考えてない。いや、それだけじゃねえだろ、なんでそれを言ったんだよと言う意味があるだろ、言ったんだろ。ノアを下げたらノアを切らそうとしたってしょうがねえだろ、だって永久指名制なんだから、自分指名なんねえんだから。だってなんでわざわざそれを言ったんだって聞いてんだろ。下げようと思ったかな。だからなんで下げようと思ったのか聞いてんだよ。本当にわかんない、自分の言ってること。自責しようかなっつってたんだろ。ああ、じゃねえよ。ショーはノアのお客様を欲しいがためにリリオンを退店して新しい店に移籍を考えていた。ノアのお客様に嘘の情報を流し、関係を切らせて自分の移籍先にお客様として来てもらえるように悪巧みしていたのだ。なんで言わないの、今言ってんのに。こないだだって全部隠すなっつったよな。全部話せよっつって。なんで言わねえの。お前に言ってんだよ。隠したいって言ったけど、っていうか言葉あるのかなってことです。頭おかしいんじゃないの。何言ってるかさっぱりわかんねえよ。
伊勢さんの時だってさ、物交わしてさ、うちのキャストとすれ違って同じ服で出勤したらヤバいからバレるからっつって女の子に服まで交わしてんじゃん。なんで言わねえんだよって。それを考え方まで汚ねえな、やることも汚ねえし、バレたらいいやでさ、また別の店で働けばいいやみたいなさ、そんなやつがさ、ホストやんねん。マジ迷惑、恥ずかしい、お前と同じ仕事だし。リリオンの幹部としてお店を引っ張り、ホストという仕事に真剣に取り組んできたノア。そのお客様を大切に思う気持ちがノアの怒りを助長させていた。今さ、俺がショーにこんなこと言ってもマジ何も伝わらんと思うんだけど、俺さ、ホストやっててさ、じゃあ1億っていうのを目標にしててさ、それってさ、一人の女の子で絶対に達成できないことなんで、だから今俺のこと指名で来てくれる女の子には絶対にホストとしてのパフォーマンスでちゃんと還元したいと思ってるし、関門の1本だったり、じゃあシャンパン1本ね、その一個一個をすごい噛み締めながらホストやってるのよ。それをする女の子ってすっげえ辛くて嫌な思いを何度も経験して、それでも乗り越えて俺のその1億行きたいっていう夢のために頑張って走ってくれてんの。そういう気持ちで考えたことある？俺はさ、そういうの分かってるからさ、そうやって頑張ってる人の女の子にさ、そんなさ軽率な行動できないよ。失礼すぎて、女の子がさどれだけしんどいか分かる？俺らホストより何倍もきついんだよ。そんな女の子の気持ちを踏みにじってさ、失礼だなって思わない？俺らホストがさ頑張った女の子に対してさ、そういうとこちゃんとできなかったらもうやる意味ないやん。俺にさ LINE でさ、すげえ長文でさ俺に謝ってきたじゃんか。でもその後にめくれてんのよ。だからその時まださ、バレてないなと思ってること隠し通そうとしたわけやろ。お前どんな神経してんの？何も反省してねえじゃん。やってること相当けついからね。俺ホスト7年間やってきてるけど、俺初めてよこんなん見るの。今までで一番ひどいよ。自分分かってんの、やってることマジやばいからね。恥ずかしくない？人として。まあ、今回ね、その状況がさ、ノアのね、お客様とノアの状態がどうなるかっていうので、まあ、それまではいてもらったけど、ここまでひどい状態、さらに自分はもろとしてそのまま、まあ、そんなん置いてくるわけねえから、まあ、今日で退店してもらうって形で、今日の営業を全体謝罪、みんなの前で今日自分が何、今回何をやったかちゃんと話すんだよ。で、謝罪するんだよ。今回緊急に集まっていただいたのは、ちょっとあの報告しなきゃいけないことがありまして、本人からちゃんと、説明してもらおうと思いますので、まずノアさんのお客様に、DM して、で外で会ってずっとついてくださったり、ご飯とかいろいろ連れてくださった人たちにすごい裏切るような行動をしてしまい、本当に申し訳ございません。ショーの裏切り行為に唖然とする一同。お前それだけ？なんでてめえさ、仲間の足引っ張ってんだよ。それを説明しろっつってんだよ。俺らのこと舐めてる、バレねえと思ってやってんだよ。おい。あまりに悪質な爆弾の報告にキャストたちも困惑し、リリオンが険悪なムードに包まれる。果たしてこの後どうなってしまうのか。